なのはノールック、横も食って持ってってました。だけどだからフッと出てるから下顎ですね。やりました。やっぱどこでも効きます。スーズンの前、シンプルな形だけど、どこでも効きます。テーブルターン、移動距離の少ないテーブルターン、まあ、今のねちょっとポーズですけど釣れます。あの伝説の60、最高新記録63センチ、やりました。もう秋ですけど、これから秋冬にかけてまだまだブッシュの奥、オーバーハングの奥の奥で釣れると思います。そういう時にどこでも効くのがこのスーズンですね。こういうショートターンからちょっと強めだと、強めのついちゃうとこうスプラッシュをこう開けて、あとちょっと長めのこうスライドも綺麗にこう、スイッチの強弱によってはスライドもこう取れる。でやっぱりね、こうやっぱりポーズで食うっていうのもやっぱり浮き姿勢だったりとか、その個体のね浮力感であったりとか、そういうのでも食う食わないってだいぶ違いますから。おーでかやばいやばいやばい、次のキャストで仕留めました。もうね、シンプルだけど相当効く。久々にねハマってます、スーズンの応援。やっぱターンさせる楽しさね、普通にリトリーブだけでまっすぐ当然来ちゃいますから、自分なりにこうアクションつけて、やるとそこは楽しいですね。結構滝食いの向こうでスーズン出ましたけどね、これでバッチリ真横にかかったスイングができました。いいバスです。やりました、スーズンノーアイ最高。また10年ぶりに復活です。